バッティングって下半身をうまく使わなきゃいけないっていうのは分かるんだけど、下半身を使うっていうのは下半身を動かすことが下半身を使ってることなので、じゃあモノマネするとこれ、こういうバッティング、いいバッターって膝動いてかかと上がるんで、こっちの回るの遅いの。もっと言ったらいいバッターって打った時まだこっち向いてるぐらい、つま先ってポイントぐらいしか回らない。だけど今まずいくよくないの、こうやって足を回すから、いいバッターって後ろ足でこうやって回るの、回ってもバーンで、悪いバッターってこうやって回る、こうやって回る子っていうのはお尻が引けて回る、それとあと早く回る子、後ろの足を早く回せば回すほどこっち振る。だからバッティングって膝を動かすんだけど、回す回るタイミングっていいバッターってちょっと時間差があってスローでカーンっていく時もここぐらいまで動いてる、ここからね、しばらく後ろ一回止まるんだよ。でその後にスッて、それが一瞬でスッて回っちゃう方はバットこっちにスッて抜けちゃう。そうするとちょっとカット目のここら辺に回る。いやこれからさ、中学校で変化球もあるから、アウトコースの変化球とかもさ、こうやっておおカーンって拾ったりとかしなきゃいけなくなる。ポッて回っちゃってこっちに行ったものをこっちは触れなくなっちゃう。だからそっからまずバッティングが、で一番最初は逆にね、バッティング動かないところから始めることが多い。つま先と膝と4点がこうやってあったら動かないところからまずはで、これでドアスイングするとか何も考えなくてもいいから、これで普通に振ったら絶対にバットって普通にストライクゾーン振る。で次に何にも動かさないところから体重移動があるから、膝とかかとが自然にこれでまず動く、動く。で次にステップがちょっと入る。この順番で作っていくと足の使い方が良い。最初あまり足を動かすことがいいことって思うのはあまり良くない。で逆に今度インコース詰まった時にバッてこう回したりして逃げ道を取っとかなきゃいけないから、最後に回すのを取っていくイメージでバッティングした方が、基本はアウトコースからインコースを打つっていうイメージにしないと、どうしてもインコースが飛ぶからさ、どうしてもそこにイメージいっちゃうんだけど、アウトコースからインコースっていうイメージの方がバッティングが良くなる可能性が高い。でみんなベースくっついてみんなインコースだけこうやって打ちたがるから、逆に練習の時はだからベースからちょっと離れてバッティングした方がいい。その方がバッティングが良くなる。